かない。外して下に落ちればやったい側に行きました。ことこれ外したよね。グローブボックス外したよね、この間。ここからグローブボックスを外したとこからソケットが吹っ飛んだぞ。スナップオンで外れましたね。よし、そしたらよし、外したストラットで、ここがゆるゆるで手で縮むぐらいのバネレートなんですよね。で17これが効いてないと。そしてアッパーマウント受け皿謎のネジ2個多分こ
これは多分使ってはいけない。使ってはいけない。そしてこれね、スプリングやわやわなんで、だけどやっぱこのぐらいよね。遊びよるもんね、こっちのさすがに。本当はあれじゃなくていい。あれは違う。何？もう一個のやつはこれはおお、バンプストップ？でこれでストロークを稼ぐっていうこと？なんかブーツ兼バンプストップみたいな。そしたらこれはスプリングがやわやわだから、これでもう底付きさせるっていうこと？でこれはこうバンプストップになるっちゃう。であら、ここ合わんよ、このブーツ。これはスプリングが変わるけんさ、これホンダって書いてある。純正。こうやろ。うわ、合わんけん。とりあえずダウンサス、純正のダウンサスのやってた。ブーツがやろ。わからん。俺にはわからんぜ。ノーマルのブーツの中あったね。こうなんだけど、スプリングの大きさが違うね、やっぱ。そこの受けが違うってことね。これがね、この皿がね、今ちょっと広げたけど、この上の受け皿がこれ用やんね。これ純正なんやろね。純正のローダウンスプリングなんや。一応これで組むか。よ
後ろがちょい高いな。